私の名前柿花リリカです。今現在18歳でタヒチアンダンス歴は8年になります。それでずっと沖縄で生まれて、そして沖縄でずっとタヒチアンダンスをやってきてなんですけど、18歳になった頃半ばぐらいでハワイの方にタヒチャンダンス留学で半年間このハワイの方でマウヒヌイというグループでそこで踊らせてもらっています。タヒチアンダンスを踊っているとやっぱり心の中からこのお客様にこの感情を心から言葉ではなくて体で表現できるっていうその素晴らしさが本当にすごいと思うので、このタヒチアンダンスが大好きです。そしてこのダンスを通してこのやっぱり友達が増えたり、この自分のダンスが大好きって言ってくれる人がいるおかげで自分も嬉しいし、そのおかげでダンスを続けられるので、その周りの皆さんには感謝をしながら自分のこのスタイルを守っていきたいと思います。Anything else you want to add? What's in the future for you? Future. I don't know.